どうも、男中村です。今回はトマトケチャップの食べ比べです。では早速食べ比べてみましょう。今回食べ比べるのは5種類のトマトケチャップです。カゴメとデルモンテはカゴメだけでもデルモンテだけでもものすごい種類があったんで、とりあえず標準的なものだけ買ってきました。まずは原材料を見ずに食べて味を評価してから、その後で原材料を見て改めて評価しようと思います。原材料を見ると先入観が出てしまいますからね。まずは味だけで判断しようと思います。ではまずはデルモンテのトマトケチャップを舐めてみます。普通のトマトケチャップの味がします。他の食べてないからこれがどうとかあんまり評価できないな。これが標準的なケチャップの味だと思います。食べた後もちょっとしばらく強い酸味が残ってる。ケチャップというよりもなんか食べた瞬間ソース寄りな感じがした。次はカゴメ。なんか雰囲気違うけどあんま変わらんな。旨味がちょっと強いような気がする。酸味はデルモンテの方が強い感じがする。こっちの方がまろやかに感じるんだけども、スパイスが効いてる黒胡椒かなんか、スパイスの香りが最後に少しかすかに残る。では次はハインツ。これはなんかちょっと違う。ちょっと雰囲気しか違うって言うてへんけど、なんかでんぷんでとろみをつけたような味がした気がします。酸味よりも甘みがくる。砂糖というか糖分の甘さがすごいする。後に残るのは酸味が感じられるな。次は有機です。これは近所の自然食品店に行って買ってきたんですよ。そのお店にも有機のケチャップが4種類もあって、とりあえずなんとなくこれを選びました。有機っていうのも結構需要があるみたいで、いっぱい種類があるみたいですね。なんか有機って分かってるから気のせいかもしらんけど、優しい味のような気がしました。香りはね、嫌な酸味がしない。バランスが取れたトマト特有のドロッと感がある。酸味と甘みのバランスがいい。トマト味を感じられる。最後に残る感じが角がある酸味とかスパイスとかじゃなくて、トマトの風味が最後に残ってる。ちゃんと次はこれです。これは長野県の道の駅で妻が買ってきてくれた国内産のトマトで手作りしたトマトケチャップです。これは明らかに違います。前回トマトケチャップを手作りしたんですけど、それを上手に作ったような味ですね。トマトの味がしますよ。トマトの香り、トマトの味。トマトを煮詰めて作ったんだなっていうのが分かる味です。香りがトマトだね。酸味がくるとかそんなんじゃない。本当にトマトの香りがする。もう食感がトマトだもんだって。これさっきのオーガニックのよりもさらにトマト感が強い。トマトを潰して煮込んだ表情をしている。後味もトマトの独特な風味がやっぱり一番残ってるね。やっぱうまいね。おいしい。美味しさが違う。ただね、価格価格が高いもん順になんか美味しいって感じがします。今までは原材料を見ずに味の評価しましたけど、ちょっと原材料を確認してみましょう。デルモンテの原材料を見てみましょう。トマト、糖類、ブドウ糖、果糖液糖、砂糖、醸造酢、食塩、玉ねぎ、香辛料、増粘剤、加工でんぷん、コーンシロップ使ってます。やっぱり原材料を見ると甘みの評価が下がってしまいますよね。コーンシロップの甘みなんだって思うと、それが分かった上でちょっと食べてみますね。やっぱり原材料を見た後で食べるとコーンシロップの甘みなんだって思って、加工でんぷんによるとろみなんだって思って、やっぱり原材料を見るといかんな。もうなんか高度な加工食品を食べてるっていう気がします。前回の動画でケチャップはジャンクフードだって言ってたんですけど、まさしくジャンクフードっていう味がしますね。糖類が砂糖だけじゃないのね。コーンシロップ使ってんねん。コーンシロップっていうのは加糖ブドウ糖液糖ってやつね。あ、それがコーンシロップなの。コーンシロップがあんまりよく分かってないけど、遺伝子組み換えで作ったトウモロコシのでんぷんを分解して糖分に変えてんの。よろしくないね。主に清涼飲料水の甘み、そうやって見るとうさんくさく見えてくるやんかそう原材料を見るとうさんくさく思う。やっぱりこれをトマトケチャップってあんまス
ソースって感じがするんだよね。ケチャップっていう言葉の中にソースが含まれんねん。ケチャップの中にソースがあんねん。いろいろ煮詰めて作ったものをケチャップっていうね。多分私がソースって言ってるのは、うん、トマトの味がしんひんからソースって言ってるんだと思う。ああ、トマトの味せんね。ケチャップって味がするよね。だからお好み焼きソースとかあっち寄りの味がするっていうのは多分そういうことなんだと思う。うん、お好み焼きのソースっていろんな野菜煮詰めて作ってあるんでしょ、名目。一応そう書いてあるやん。手作りするときはそうやって作るよ。だからトマトの味があんまりしんひんから私はソースって言ってる。これをなるほど。理解した。カゴメの原材料を見てみますね。トマト、輸入または国産は 5% 未満、糖類、砂糖、ブドウ糖、果糖液糖、ブドウ糖、醸造酢、食塩、玉ねぎ、香辛料。これもコーンシロップ使ってます。加工でんぷんでとろみはつけてないな。それで国産のトマトが 5% 未満配合されております。それを分かった上でちょっと舐めてみましょう。なんかね、酸味と甘みがガツンとくる気がするな。醸造酢やけど、どんな醸造酢を使ってるんだろうね。見た目はやっぱデルモンテと一緒やね。見た目は、見た目は基本的にどれも一緒やね。やっぱりこれ最後に黒胡椒とまで言わないけど胡椒の風味がするよ。香辛料って書いてあるね。何でもそうだけどこう香辛料でごまかしてるみたいなところはあるの？あるかもしらんよ。なんかちょっと香辛料さえ加えれば深みがあるような感じがするやん。素材の力がないからそれでカバーしてるかもしらんね。だから香りがあるような感じがするね。そういう商品多いよ。そうだよね。だからソースとは思わないんだけどトマトケチャップなんだろうけど香辛料の味が一番くるかな。ごまかしてるのかな。まあでもポテト食べるときなんかはこっちの方がいいかもしれないね。フライドポテトにつけるんだ。手作りのケチャップよりもこういうジャンクなケチャップの方がいいってこと？いやそうじゃなくて今この2つしか比べてないからこのデルモンテとカゴメではカゴメの方がいいって？ポテトをつけるんだって。胡椒がもう効いてるやん。それだけの話だそうです。ハインツの原材料を見てみましょう。トマト、砂糖、醸造酢、食塩、ニンニク、香辛料抽出物っていう添加物が入ってますね。これはコーンシロップ使ってません。私がなんかでんぷんでとろみつけたんじゃないかって味がするって言いましたけど、そんなものは入っておりません。気のせいでした。それを分かった上でちょっと舐めてみます。甘みは強いけどコーンシロップのガツンとくる甘みとは違うんかな。やっぱりどうなんだろう。原材料を見た後で評価してるからの先入観でやっぱり見てしまうな。ニンニクは分からんけどね。でも香辛料抽出物って何やろね。添加物やん。スラッシュの後は添加物やからね。あ、そうなんだ。なんか砂糖だけしか書いてないけど、さっき言ってた果糖、ブドウ糖、液糖が入ってる可能性はないの？これ一応信用するしかしょうがないです。やっぱりこれはデルモンテともカゴメとも違う感じはするね。ちょっとだけハインツの方が値段が高い。カゴメとデルモンテは同レベルの価格帯やけど、ハインツの方が1割ぐらい、1割2割ぐらい高くなるのかな。売ってるお店によって価格が変わるから、でもちょっとだけハインツの方が高い。原材料名だけで見たらこっちの方がシンプルっていう感じはするもんね。じゃあ信じようか。有機トマトケチャップは有機トマト、糖類、有機砂糖、麦芽水飴、有機醸造酢、有機米酢、有機リンゴ酢、食塩、有機玉ねぎ、有機ニンニク、香辛料、有機って有機ばっかりですね。制作者のこだわりが見えてきます。それを分かった上で食べてみますね。やっぱり味が優しいような、それだけ有機にこだわって作ってる分丁寧に作られてるかなっていうような気がします。価格的にもカゴメやデルモンテの倍ぐらいしてるから。これが一番甘さを感じるよね。有機砂糖、これ和風って感じ。パッケージがそうなだけで使ってるのはほとんど輸入やんか。でも国産有機米 100% の有機純米酢とって書いてあるよ。ここら辺がなんか和を感じさせるんやん。どうも
お酢はなんか本当にツンとこないよね、うんやっぱり米のお酢を使ってるってことだよねこれね、うん、今までのは何のお酢だったのかな。ようわからん。そこに闇があるかもしれんけどね。ツンとした感じっていうのは一番感じられなかったからね。純米酢、純リンゴ酢 100% 有機。やっぱ歌ってんじゃないここ。確かにツンとは来ない、邪魔しないお酢が。小池手作りの原材料を見てみましょう。トマト国産、砂糖、食塩、リンゴ酢、玉ねぎ、唐辛子。シンプルですね。これはもう食べた感じ、書いてある原材料が混ざってるんだなっていうのが分かる味がします。他のはね、いろいろ原材料の名前書いてあるけど、手作りのやつは原材料を混ぜて煮込んだら自分でも作れるだろうなって味がするんですけど、デルモンテとかね、カゴメとかはね、その書いてある原材料を混ぜても煮込んでもとても自分では作れない味だなって感じるんですよ。農園でトマトを育てて収穫してってそこまでなんか見えてくるような味ですね。安心して食べられます。ただ普通のカゴメやデルモンテのよりも3倍ぐらいの値段してますね。トマトだよね、これね、トマトケチャップやね、これはさ、もしかしてトマトケチャップじゃないかもしれない。ケチャップっていうイメージ。そうやね、ほんまそうやね。トマトの味せえへんねん。トマトケチャップやのに赤くてトマトケチャップって書いてあるからトマトなんだろうなって思って食べてるけど、トマトの味してないんですよね。多分認識としてはもうトマトはどっか取り払われてケチャップって思ってると思うよケチャップやね。ケチャップという言葉はトマトケチャップっていう意味で使われてるけど、そうやけどケチャップっていう、味やね。これはトマトケチャップって言っていいと思う。トマトで作ったケチャップって味がするね、本当に。トマトが最後まで残ってくれる。そんな香辛料で勝負しなあかんとか、お酢で歌わなあかんとか、そんなものは一切いらんよね。トマトで勝負してる感じがするね。香辛料の唐辛子って書いてあるのが長野らしいなと思って、これはベストな配合なんだろうね。このリンゴ酢って書いてあるけど、このリンゴ酢もなんか長野のリンゴ酢っぽそう。かもしれんね。それやったらアピールしてほしいんだけど、多分アピールする必要がないんやろうね。もうトマトの国産で使ってもファームで手作りしてるっていうんで、作ってる人が分かってても消費者は分かってないから、食べたら分かるけどね、食べないことには分からへんからね。生産者の見えるトマトケチャップってないわな。やっぱり美味しいトマトケチャップは値段がそれなりにします。でもそんなに高いもんじゃないから、国内産の手作りのトマトケチャップは美味しいだけじゃなくて、やっぱりなんか、食べて幸せな気分になりましたね。それでトマトケチャップはジャンクフードだっていう話をしましたけど、手作りはやっぱりジャンクフードじゃないです。デルモンテやらカゴメやらの普通のケチャップはジャンクフードです。それらを分かった上で消費者である我々は選んで買って応援したいと思います。そんなわけで今回の動画が面白いとかためになったって思ってくださった方は、いいねとチャンネル登録をお願いします。このチャンネルではこんな感じでちょっと変わった料理の方法とかを週1回を目標にアップしております。他にも発酵食品とか野草の料理とかを得意としているので、他の動画も見てくださいね。YouTube 以外にもブログ、X、Instagram もやっております。ブログはもう14年以上やっておりまして、14年分の料理研究のデータがもう全部ブログ行ったら見れますんで、ものすごい情報量ですから、興味のある方は男中村で検索してみてくださいね。はい、今回は以上です。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。